気をつけ礼。皆様最後まで、ご声援の方ありがとうございました。これでですね、無料神楽の、奉納、以上となります。ありがとうございました。おじいちゃん誰がやってたの？おじいちゃん誰がやってたの？すごい。はい、じゃあありがとうございました。